どうみなさんおはこんばんちはです。パパスです。今日は DA17V エブリーさんのですね、これはうちのじゃないお客さんのですよ、オイル交換とエレメント交換の方法社長にやっていってもらいたいと思います。お願いします。まず訂正、訂正からですね。オイルの設定はこうてんねんけど、はいはい、このオイルな、はい、うん、オイルってついてるこの走行距離になるまでに、はい、ここを長押ししたら、うん、このオイルメーターの横のボタンですね、うん、消えた、ランプが消えるっていうな、はい、で 5000 キロで作るねんけど、うん、つけへんかったやん、距離が違うかった、それで分かったのが、はい、NAターボなしは1万キロ、はい、ターボありは5000キロです。そういうことね、はい、そこだけ訂正、距離の訂正でした。あとはこのカークを取ってもらったら、はい、これが一箇所あります。あっちもね、はい、なろ、はい、で反対側も一緒やから、 OK、 行きましょう、はい、はい、両方とも上げてきましたので、オイルゲージの位置、この出てき、はい、下がゲージ、はい、ね、オイル入れるところは、うん、ギャップが、はい、ジョイスティックね、次、オイル抜いていく位置です。いきます。場所が、よいしょ、この、よいしょ、ちょっとタイヤの横から見てるんですけど、ここです。で、はい、17から途中で14に変更になってるから、このボルトが、ね、わお、今映ってる？映ってんね、よいしょ、はい、こんな感じです。 OK、 まあ、あ、エレメントの位置は？こっち、距離また切ったら、ここ、ここにございます。だからまあ、はい、これ、うん、これ、はい、短い方ね、はい、OK で、サイズは一緒や、あ、一緒、はい、わかりました。あっこ63ちゃう、だいたい63ちゃう。まあこんな感じで今からオイル抜いていきたいと思います。パッキン、これなんかちょいちょいあるな、うん、まあ、新車のやつはちょっとだけ、うん、で、これな、今ホンダ用使ってんねんけど、はい、スズキ用の方が薄いやん、うん、全然ちゃうな。で、社外品のスズキのパッキンはもう一つ薄いねん、で、ここがほら、ここ最後ネジ切ってない、ほんまやな、粗いのわかる、わかる、ほんまやな、だからうん、社外品の薄いやつを入れると純正やったらいいけどな、うん、あの要は安いやつあるやん、うん、あれ入れたらこのネジが最後壊れるから、はい、一応まあ本田用のちょっと分厚いやつを入れてたらええと思う、はい、はい、うん、では抜いていきます。あ、今下ろすでも OK、 まあ、はい、ジャッキで上げる人は、うん、一回こうやって下ろして、うん、出てきたわ、出てくれ、途中で一回出てくるから、はい、ちょっと一回下ろして、はい、出てくるから、はい、これを見てちょっとこう出た、はい、でもう一回上げて、 OK、 まあ上げたり下げたり、そうそうそう、何回かしてね、まあまあ、中に溜まってるやつをちょっとうまいこと出してあげた、はい、そうですね、まだ抜けてきてるやん、すごい、そうそう、上げたり下げたり、おお、さっき言ってたのはこれね、溜まってるやつ、うん、まあ、エレメントちょっとこれで、あ、オッケー、やっていきますか、エレメントの位置、まあさっきもありましたけど63やね、やっぱりね、
エレメントも、はい、こっちにオイルのツールある、ツールあるから、うん、ちょっと下ろしたら。わかった。エレメントは大丈夫。まあまあ、軽では抜けてきましたので、エレメントからつけていきます。ちゃんと綺麗に拭いてもらって。綺麗ですね。ピカピカだ。で、あそこいつものところにはオイル塗ってください。ここのところ。はい。塗りすぎ注意。はい。で、まあ外した時に思ったけど、うん、みんな14ニュートンとか15ニュートン、多分もうちょっと締まってる。で、ドレンなんかもっと締まってるはずだ。こうなんかな。うん、35ニュートンじゃなかった40とか40、まあ、そんなちょっとちょっと閉まってるぐらい、うん、これ今15ニュートンでいってるけど、指が入れ、うん、ちょっとどうしたら耐えるか、よいしょ。で、次ドレインボルトいきます。よいしょ。薄い社外の鈴木用の薄いパッキンあったら35ぐらいにしとかなきゃ。何、薄いからね。薄いから、そらそら締め付けたネジ山潰れるわ。分厚めのパッキンか純正やったら、はい、35、これ35でいくけど、はい、35以上いってもええと思う。はい、まあでも40ぐらいではしまっとったね。うん、OK、うん、言うもんしてたけど、パッキンつけるときにちょっと手についたちょっと油みたいなのつけとった方がトルクが変わりにくい。はい、どっちも塗った方がいいってことですね、後ろが。まあ、エレメントは塗るけど、うん、どれのパッキン塗れへん。確かに。まあまあこんな感じでオイル入れていきたいと思います。よいしょ。はい、ではオイル入れていきたいと思います。今、はい、ちょっと何でも3リッターじゃないからね、低温も 2.5 とかも。とりあえずまず 2.5 からの OK。 昔何でも3リッターだったな。何でもってほんまに何でも K を K は3リッター。エレメント書いて3リッターになる感じ。そっちの方がいいけど、いや、うん、昔もだから2.5とかもあったよ。あったんや。みんな入れすぎやね。オイルゲージ。これ今2リッター。やっぱり2.5だね。うん。あ、ほんまや。うん。下がったらちょうどいい感じやから、とりあえず一旦これで。オッケー。エンジンかけてオイル回していきます。まだ2.5前後やから 2.6 とか、はい、まあその辺はもう微妙に調整してもらって。そうですね、まあその前後っていうな。うん、はい、まあこれでエンジンかけますよ、社長。よいしょ。 OK。 でね、エンジンかけてオイル回していきます。漏れ点検していくんですけれども、ちょっと GoPro おかしくなってね。これ
はい、2回目の点検になるんですけれども、こんな感じでということで点検回していきたいと思います。まずエレメントから。まあエレメントだ。はい、こんな感じで、うん、オイルだけで、ちょっとこれオイル、はい、縁湿ってるけど、うん、これはまあオイル塗りすぎな、はい、これあんまりやったらちょっとオイル漏れの点検しにくいから。そうですね、うん、ちょっと光ってるな、うんうん、あともう垂れてないから 見るしかないよね。はい、 でドレイ、うん、まあドレインボルトはボックスでもアルミやから、はい、この LED 照らしてもせやね、光ってたわ今。だから鏡でいきます。鏡でな、まあこれは多分ちょっと見やすいね。はい、そうですね、うん、まあこんな感じ。あとこのドレンに印入れといても、はい、この青い緩まされたりとか、はい、ネジ締め忘れとか、はい、確認がまあできる。はい、な、うん、針金燃えたりする人もそうそう、穴開けて針金、まあそういうボルト打ってんやんか。あ、そうなんや、そうそう、専用で、うん、はい、で緩めへん方に引っ張るっていう。うん、はい、うん、まあ、そんな感じかな。はい、まあ漏れ確認 OK です。オイルの量を見ていくわ。はいはい、まあ、30分ぐらいかけて。そうです。でちょっと GoPro がおかしいから今撮り直してんねんけど撮れてなかったから、ね、そうなの。まあ、絵に切って、はい、で、うん、今 2.3 でちょっと足らへんかったから、はい、ほんま 2.5 入れてるつもりが 2.3 でこれぐらいやってね微妙なとこやってね。で今 2.5 入れたらここやから、はい、ちょうど 2.5 から6いうとこかな。今 2.5 入れてんけど、はい、うん、え、でも結構抜いたよね、社長。結構抜いてるやない、うん、もうちょっと足さなあかんかも。 2.5 はいよりちょっと 2.6 ぐらいかな、かな、うん、それはまあ微妙に自分で、はい、抜く量と調整してもらって、はい、今日はこんな感じでエイブリーさんのオイル交換とエレメント交換を行っていきました。まあ、オイルの量は抜く人それぞれやもんな。抜く量時間とかによって、はい、初め、まあ、あの 2.3 入れて、はい、でちょっと5入れたああいう点けど3入れてちょっと足らんかって5まで入れたけどちょっと少したらだから6とか7ぐらいかな、はい、まあ、それは微調整は自分でやってもらったり、はい、そうですね、まあ、よかったら皆さんも作業の参考にしてください。お願いします。ではいいねとチャンネル登録お願いします。他の動画も見てね。バイバーイ。